令和1年8月登録日野デュトロ型式 2kg-XZU700X ワイド幅セミロングボディサブエンジン式散水車走行は約 2000km 6速マニュアル車両のご紹介です。車検は令和5年1月25日までついております。極東開発工業製ボディ型式 LH04-302R-A タンク容量4000リットルの散水車です。サブエンジン式散水車。サブエンジンはヤンマー製ディーゼルエンジン型式 L70V6-PESUYI 前方圧力散水後方重力散水の前後四隅となっております。散水テスト動画も撮影していきますので引き続きご覧ください。令和1年8月登録日野デュトロ型式 2kg-XZU700X ワイド幅セミロングボディサブエンジン式散水車です。極東開発工業製散水車の作動動画をします。型式 LH04-302R-A タンク容量4000リットルです。サブエンジンはヤンマー製ディーゼルエンジン型式 L70V6-PESUYI 前方圧力散水後方重力散水の前後四隅となります。サブエンジン式散水車の作動テストです。重力散水の方のテストをします。作動確認を行います。周りをご覧ください。
内装をご覧ください。現在の走行は約1208キロとなっております。こちらの方でサブエンジンの方を始動していきます。